RX5N の液晶を、剣木綿が乾燥してみた。前回までの剣網チャンネル。前回ここ割っちゃったのでメルカリで中古のやつ買いました。フィルムなってて傷がついてるんですけど、これ剥げば傷ないんで付け替えていきましょう。
りづら。
ちょっと割愛。なんとか入ったんで動作確認。ついた。お、いけますね。直していきましょう。あれ、
メージが違うよ。そしたらこれですね。液晶法。
傷になったんですか？どうですかね。気泡が入って。そしたらXY から X5 への電源。タッチも反応してますね。完成しました。ご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録&バッドボタンのお願いします。